レッツフリーライフ、どうもハルキです。本日が1月23日日曜日の10時57分でございます。いやー、ダラダラしていた週末も終わってしまいましてね、また明日からブルーマンデー月曜日ということでございますよ。辛いね。でね、まあ、僕は10月ぐらいから卒業制作っていうね、卒業にあたって絶対にやらなきゃいけない課題、制作物を作らなきゃいけないっていうものがあったんですけれども、それがまあ無事終わりまして、おめでとう。マジお疲れ様。本当によく頑張ったと思います。2ヶ月半ぐらいずっと課題がね、あった状態だったんで結構しんどかったんですけど、それが先週の木曜ぐらいに終わりまして、で明日月曜日がですね、それの最終発表日なんですね。でこれ遅刻したり欠席したりしてしまうと、いやもう卒業できねえんじゃねっていうぐらいマジでまずい日なんですよ。でさらにこの最終発表をもって、この専門学校3年間での生活がまあ 99% 終了なんですね。っていうことはですよ、僕今までこうやって学生してきて、まあここね、専門3年間は日常的な動画を上げてきて、ね、みんなも結構その親しみを持ってくれてると思うんですけど、学校の最寄りに泊まろうっていう動画、人気シリーズあるじゃないですか。これがもうできなくなっちゃうってことなんですよ。なのでまあ明日絶対に休めないですし、なんなら僕今日寝すぎて、あの5時間前の18時に起床してね、このまま起き続けてると、あのちょうど朝に眠くなって遅刻しちゃう可能性があるんで、全泊しようと思います。でまあいつもはね、快活クラブ中満喫に泊まってるんですけど、まあなかなか今後ね、この学校に遅刻しないために全泊するっていうこともないだろうから、ちょっと今日は違ったところに泊まろうかなというふうに思っておりますんで、その様子を Vlog として残していきたいと思います。というわけで今回は、明日卒業制作の発表で絶対に寝坊できないから学校の最寄りのどっかに泊まってみた密着です。自由にやっていこう。とりあえず着替えますね。はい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 。というわけでね、シャワーとかは向こうで浴びるんで、帽子をかぶってごまかしていきますと。で明日の身支度するためにワックスとかね、ヘアアイロンとか入れて、で卒業制作でね、洋服とその写真とインスタグラムとウェブサイトと動画を作るってことやってるんだけど、まあそれで作ったね、このパーカー、まあ T シャツもあるんですけど、こう持ってくのがめんどいのも着ていっちゃいます。結構可愛いよね。一からコンセプト考えてさ、デザイン自分でして、自分で刷って作った服なんだけど、発表で見せなきゃいけないんで持っていきます。卒業制作データが入っている USB があれありました。マジこれがなくなったら本当俺は一巻の終わりなんで。というわけで、マスクも持って、スマホも持って、財布も持って、ちょっとエアポーツだけ探して向かっちゃいたいと思います。それでは学校の最寄りにレッツゴー。このね、終電で乗り換えるのもあともう0回の可能性、まああと1回ぐらいあるかもしれないけど、もう残り少ないと思うとちょっと寂しいですけど、まあこっから乗り換えてちょっと学校の最寄りまで向かっていきたいと思います。はい、というわけで今日は快活ではなく、ホテルマイステイズというね、まあ全国に展開しているビジネスホテルに泊まりたいと思います。で普段快活が2000円ぐらいで一泊できるんですけど、ここは5200円です。まあ、ホテル的にはね、安いと思うんだけど、この学校に行くためだけの宿泊で5200円は贅沢でしょう。まあ卒業のためなんでね、もう最後は贅沢しようかなって感じで。しかも、今回の部屋が14階、最上階でございます。14階の3号室。まあ景色なんてもうね、大したことないんですけど。よいしょ。というわけでお部屋こんな感じですね。コロナワクチンを打った時に、あの泊まったホテルですね、まあ、その動画はちょっと概要欄に貼っとくんで、ぜひ見てほしいんですけど、今日はいつものあのね、狭いね、あのフラットシートではなくて、ちゃんとこのふわふわのベッドで寝れるんで幸せです。まあ寝るかちょっとわかんないんだけどね。でなんかそのさ、いつも動画に出てくれてるさ、モッチ、まあ、友達ね、小中専門一緒の友達モッチとか、あとたまに出てくる友達奥政って友達がいるんですけど、なんかどうやらそいつらもね、あの快活に泊まってるらしいんだよね。ちょっとだからワンチャンチラッと会えるかなと思うんで、連絡してみようと思います。会えたら一緒にちょっと喋りたいかなって感じですね。
ちょっと動画回ってなかったんだけど、友達に電話したら案の定、最寄りの快活にいました。みんなで、最終日ギリギリになって。まさかの、俺が普段泊まってる快活に友達3人が宿泊してて、今からちょっと会えることになったんで、嬉しいでーす。嬉しいで。で、プレゼンの資料、あとどんぐらいで終わるの？まあ、プレゼン資料はまあ、というわけでね、まあ、俺は珍しく終わらせてるけど、意外とみんな切羽詰まってるんで、一区切りついたら、まあ、ちょっと会って話そうやってなったんで、うわ、これめっちゃ楽しいやん、こんなん。一人でさ、快活じゃなくて、この全泊しようと思ってたら、まさかの友達、クソ仲いい友達も一緒に泊まってて、夜会えるって。やっぱいくつになってもね、この深夜に友達と会うっていうのはね、格別に楽しいですから。だから30分ぐらいね、時間があるっちゅうわけなんで、まあ、手とか洗って、軽く俺もね、プレゼン資料の見直しとか、作業していきたいと思います。せっかくなんで、ホテルルームツアーでもしようと思います。まず玄関ですね。これ毎回言ってるんだけど、ビジネスホテルは俺、靴はここら辺で脱いで、裸足っていうか、靴下で過ごせるようにしてますと。で、こんなにいらんだろうっていうぐらいハンガーがあるんだよね。合計で6本もある。ここ1人から2人用だからさ、こんないるっていう、ね、やばいやばい。でスリッパがありますと、めっちゃ安いスリッパ、消臭スプレー、うわっ、でお湯が沸かせるやつとお茶とコップがありますね。これで夜食が完璧に食えるってやつで、冷蔵庫、ウェルカムドリンクとかはないね、当たり前か。で荷物置き場があって、これ作業机ですね。ここで俺はプレゼンの資料とかそういうのを見返すと。で、この変な形の鏡ね、ここいるかねっていうね、ここだけでいいやろっていう毎回思うんだけど、ドライヤーもね、ヘボです。しょうがない、安いからね、こういうのは最低限ですよ。で、これしこり用のティッシュね。で、ちっちゃいテレビがありまして、窓と、あ、もう何も見えん。え、こんなのあんの？え、加湿器あるやん。違うわ、空気清浄機か。なんかちょうど今日めっちゃ鼻ムズムズするから、これやろうかな。で、これはセミダブルぐらいのベッドかな。二人で寝るようになってるけど、ここで二人で寝るのは、男二人なら狭めだし、カップルだとしてもね、ちょっと狭すぎますよね。ね。で、これがあるだけでさ、なんかちょっといい部屋みたいに見えるよね。これ。あー、やばいやばいやばい。やばい。引っ越しとかしたら俺、ベッドかわかんないけど、こういうのちょっと欲しくなっちゃうね。いらない。絶対いらないけど。いやー、ちょっとこれ欲しいな。安いのかな、こういうの。1万円ぐらいで買えるのかな。ちょっと欲しいね、これ。なんかめっちゃ汚いんだけど、ここ。何これ。で、水回りはね、なんて言うんだっけ。うわ、ど忘れしちゃった。このトイレと風呂が、あれしてる、くっついてるところ。うわ、ど忘れしちゃったけど、こういうところ。でもね、すごい綺麗なんですよ。ここのホテルのね、一番の俺のいいと思ってるポイントは、この水回りがすっごい清潔っていうところが、個人的に気に入ってますね。こんな感じですよ。すごい綺麗でしょ。ここ1年でさ、こういうビジネスホテルとかにまあちょこちょこ仕事とかこういう全泊で泊まることがあって、こういうタイプのバスタブで体とかシャワー浴びるときは、このカーテンを閉めて、さらにこの下のね、ここの部分をこう中にこうやって折り込まないといけないっていう、こうすることで水がこっちに漏れてこないよっていう仕様なのをこの1年でやっと知って、通りで今までこのトイレのこの床がびちゃびちゃだったなっていう、みんなこうしてんのかなって思ったけど違うんだねっていう感じの部屋でございます。このワンルームが1泊5200円と、普通にね、なんか東京旅行とか来るぐらいなら全然十分だと思うんだけど、学校の最寄りに泊まって全泊して遅刻を回避するだけにしてはめちゃくちゃ贅沢でしょ。よいしょ。せっかくなんでね、この空気清浄機やりたいんだけど、やり方がちょっとわかんないんで、ここ開けるの、あー開くんかい。あー絶対ここだ、ここに水入れるんだ。よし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 。ほんでこれにセットする感じかな。電源オン。めちゃくちゃ簡単やん。こんなんみんな別になんてことないか。俺人生で初めて自分で加湿器つけました。はい、というわけでね、まあ俺もプレゼン資料を作ったりとかしてて、今1時45分なんですけど、
ほんとね、軽くモッチとかと喋りに駅前に行きたいと思います。みんな無事明日 OK をもらえるプレゼントができるといいけど。ポン！というわけで、ちょっと話しすぎてしまいましたね。3時48分ということで、コンビニでね、夜食を買ってきたんですけど、その前にちょっとね、シャワーを浴びようと思います。で、なんかね、今日起きてからずっとお腹痛くてね、何ですかね、なんか食ったかな。あー違うわ、あれですよ。昨日ね、あのアクシデンターズっていう大食い系 YouTuber と撮影が、それでめちゃくちゃ物食わされたから、それだ。うわー、あいつらマジでふざけんなよ。いや、大食いするとやっぱお腹壊すんだね。ずっとお腹痛いわ。どうでもいい、早く風呂入ってくる。行ってきます。いった。あ、マジか、意味わかんないとこぶつけた。ここに小指ぶつけた。いってー、マジ萎える。あ、待って、うんこしたい。はい、シャワー浴びてきました。夜食タイムでーす。このホテルね、水がないんで、お茶、爽健美茶しか勝たんということで買ってきました。で、帰りの自販機にね、缶コーラがあったんで、つい買ってしまいました。で、なんか飲みたくなっちゃって、長ネギの味噌汁。で、ポテトチップスね、なんかね、新商品って書いてあって、ポテリッチ炙り牛とわさび味。めちゃくちゃうまそうやん。で、デザート部門は、すっげえ迷ったんだけど、これ名前に惹かれてしまいました。黄身だけのプリン。ちょっとね、なんか語りかけられてるような感じがして買っちゃいましたけど、黄身とミルクの贅沢な味わいということなんでね、卵黄だけ使ってるってことなんかな。今日起きてから水分を取ってないので、ドリンキングからいきたいと思います。このね、無色透明のコップにコーラを入れるのが好き。うわー、たまらんね。これはたまらんでしょ。うーわ、いただきます。味噌汁は明日の朝飲みたくて買ったんで、一回置いときます。黄身だけのプリンからいこうかな、まあ、僕だけのプリンということでね。無臭だ、まあ、俺だけのなんて言われちゃってるからね、俺に寄り添った味なんでしょうね。え、バカ濃厚なんだけど。プルプルってわけじゃないんだよ、滑らかなんだけど、中身がすっげー詰まってる、濃度高い。え、めっちゃ美味しい。あ、若干ね、卵の味が奥の方にありますね。結構このね、プリンって大事なの、これ。カラメルのね、甘さと苦さの配合率ね。これ大事ですから。うん。うん。一番いいかも。ちょっとだけ苦めのカラメルなんだけど、苦すぎない。うわ、めっちゃ美味しい、これ。美味しゅうございました。ん？カウントダウン TV のキャラ、いや、言うとしたら僕 M1 の中で真空ジェシカが一番好きでしたね。 YouTube で真空ジェシカの大喜利動画とかめちゃくちゃ見あさるぐらい真空ジェシカハマりました。これね、炙り牛とわさび味、見た目はマジで普通のポテチ。あんまお肉って味しないけど、奥の方にわさびがこうふわっと香ってて、美味しいには美味しいけど、まあリピートはしなくてもいいかなってぐらいの美味しさですね。ほぼわさビーフ。というわけで、もうね、4時43分なんですよ。こういう時に限ってさ、イランゲームにハマってさ、今つむつむちょっとハマっちゃって、シャワー浴びる前に立ったままなんか5ゲームぐらいやっちゃって、マジで時間の無駄ですね、本当に。で、わざわざ全泊してるんだから、もうそろそろ睡眠取りたいところなんですけど、ちょっとね、もっちと話してたらプレゼンの資料を手直ししたくなっちゃったんで、ちょっとだけ作業してから寝たいと思います。はい、5時前終わりました。プレゼン資料も手直しして、実際にプレゼンの練習も軽くしましてね、5分以内のプレゼンなんですけども、5分ぴったりで終わりました。素晴らしい。ちゅうわけでおい、ここに脱ぎ散らかすなや、過去の俺。だるいだろうが。よっこいしょ。もうこれ便利だね。これ撮影にめちゃくちゃ便利だな。まあ8時ぐらいに起きたいんで、これぐらいのアラームラインナップでいきたいと思います。
余裕を持って起きれるといいですね。全泊とは思えない優雅な画角。おやすみなさい。明日の起きれることを願ってお願いします。願ってください。それではおやすみなさい。これ起きたわけじゃないですよ。寝れなかったんです。7時15分寝れなかった。まあそうだよね、18時に起きてるんだもんね昨日。いやすっかりね、外も明るくなってしまいました。これまたお昼ぐらいに眠くなっちゃうパターンですからね。これめっちゃサムネ映えしてね今。あーなんかセクシーな感じになっちゃってる。というわけでもうね、寝てもダメだろうと、味噌汁でもね飲んで朝目を覚ましたいと思います。やけどした。朝から飲む味噌汁ってこんなにいいもんだったのか。めちゃくちゃいいな。まあその遅刻しないためにいっぱい寝るために全泊してるつもりが、全泊してまでもオールっていうね、意味わかんないね。まあゆっくり朝ごはん食べてぼちぼち準備し始めます。あれから味噌汁飲み終わってお風呂入って着替えて髪の毛をセットしております。で今髪の毛セットしたんだけどさ、アイロンとワックスだけ持ってきて、このアイロンかける時の髪留めるダッカールを忘れたことに気づいてね、うわやりづれと思ってたんだけど、まさかのカバンの中にさ、この未開封の8割前髪クリップが入ってて、持ってんだけどまだ別のバージョンが出てて、それゲットしてたやつが入ってて、これめっちゃ可愛くない？8割寝っ転がってる8割めっちゃ可愛い。そうこれがねたまたまカバンの中に入ってたんで助かりましたね。でまあね、いつもならセットしないで適当に帽子かぶっていくんだけど、今日はまあ最終プレゼンだし、先生もねちゃんと見に来るし、なんかどうやら後輩たちもね、普段本当に会わないんだよ後輩って。だけどその最終プレゼンだけはなんかリアルタイムで生で見に来るらしいんでね、まあ俺のことをね FL 春樹って知ってる人もちらほらいるっぽいんで、まあ俺のことをね FL さんって知ってる人の前ではねちょっとかっこよくしたいのがやっぱ男ですよね。でも本当に後輩と関わりなかったなぁ。一応さ、俺の専門ってさ、体育祭と文化祭があるんだけど、俺が入った年以降コロナになっちゃったから、そういうイベントもやらなくてさ、完全に後輩とはもう関わりがなくて、先輩ともなかったから、そういう意味でもね、なんか学生っぽいことあんまりできなかったなっていう寂しさはあるんですけど。まあしょうがないよね。というわけで、髪の毛セットし終わったらお会いしましょう。はい、というわけで、身支度終了しました。若干ちょっと髪セット波打ちウェーブ多すぎたかなっていう感じなんですけど、というわけで現在がなんやかんやあって8時半、余裕持ってたつもりなんだけど、まあ、ゆっくりこう動画とか見ながらね準備してたら遅くなってしまいました。8時45分には学校にいたいので、まあ余裕持って今から行きたいと思います。今出れば40分ぐらいには教室つけるかなって感じですね。というわけでご視聴ありがとうございました。そしてねこの遅刻を回避するための全泊ナイトルーティーン密着を今まで見てくれた方は本当にありがとうございます。でラストね、あえてビジネスホテルにしてみましたけど、もしかしたらねあの快活クラブがいいんだよっていう人もいるかもしれないんで、もしそんな要望あればねコメントぜひ書いてください。コメント意外と多いなって思ったら、もしかしたらわざわざ卒業するまでの少しの期間でね快活全泊するかもしれません。というわけで、チャンネル登録とグッドボタンとコメントよろしくお願いします。インスタグラムの方のフォロワーは5万人目標に活動してますんで、ぜひともフォローしてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。